はい、始めました。プリットチャンネル、ハロー。アコギング、お団子、渡りです。どんぐり。9月の10日が翔ちゃんの誕生日なの。だから翔ちゃんにちょっと今日は誕生日ドッキリを仕掛けようかなと思いまして。で、そのドッキリ内容が、まあちょっと今この撮影いつもしてる部屋のあちこちに誕生日サプライズをする要素がチラチラ見えてたら、それに気づいたらどういうリアクションを取るのかっていう。なるほど。気づいたらもうすぐ終わりってこと？気づいたら終わりですよ。入って、あ、みたいな感じで言ったら、あ、僕のですかみたいになったら終わり。もう終了。終わり。で、今日用意したのが、ザン。おー。ちょっとカーテンからチラ見えしてるようにセッティング。じゃん。ちょっと誕生日プレゼント感ある。なるほど。ちょっとどこかに置いて、これ B デイ。言ったらバースデーの形の風船。ああ。これ、だからバースデーって書いてない。だけ僕普通に気づかないですでしょ。 B だよ。 B だよね。だからこれはもう隠さずにちょっと思いっきし置いとこうと思って。あとこれクラッカー。ああ、ベタ。これは誰かが2人ほど廊下に出て翔ちゃんに聞こえる声でこれ練習しとこうみたいにして、パンパンっていう試し打ちをやっとくんだ。これはだから難易度で言ったら結構もう後半の、これで分かんないとやばい。これでも気づかないようだったら普段もう言ってこないってやばいよ。やばいやばい。これを一回誰かがはけて、かぶって戻ってきて、そのまま撮影続行。あ、何も言わない。何も言わない。でも不安要素ありますよ。そう、あの子言わなそう。リアクションね。自分の誕生日のことだと言わないかもね。もしそれでも気づかないよう、何も言わないようなら、これケーキ。しょうちゃんって書いてあるんだ、ケーキに。もう自分しかないですもんね、しょうちゃんの。そう、このケーキをリビングの冷蔵庫にもう箱にも入れずにこのまま置いておいて、入ってるもの飲み物取ってきてって言って、開けたら自分の名前が書いてあるケーキに入ってたら、もう気づくでしょ。これってろうそく刺さって火つけたまま冷蔵庫入れてる。いや、絶対消えるっていうセッティングをして、そうですね。翔ちゃんはどのタイミングで気づくかっていうのね。え、ちょっと待って、これ途中で終わったらこのケーキはもう翔ちゃん見れないよ。見れず終わり。部屋にセッティングしましょう、これ。はい。カーテン開けたらドンっていう予定でしたみたいな。予定でしたみたいな。あ、いいじゃん、いいじゃん。あ、いいかも。おお。でもうちょっと、もうちょい隠した方がいいんじゃない。色の感じといいさ、ありえないですもんね。プレゼント、プレゼント、誰かのカバンの中から見えてるのがですか。なるほど。じゃあ団子のカバンからちょっと見る、ちょっとリボンが見える。雑な感じがいいんじゃない。もういいじゃん、いいじゃん。ちょっとリボン、しゅうちゃん入ってきて、すぐ久しぶりみたいな感じで、ははははは、いいで、どっかでタイミングでどいて、じゃあクラッカーがかどうする。あ、僕とじゃあどんぐりね。じゃあお団子、あの帽子にする。うん。で、何も言わないで座るんでしょ。そう。いいよ、これいいよね。うん、見える方がいいよね、これ。そう。しゅうちゃん来た。鍵開いてるよ。入ってこれ、どこにこれ、どういう、ここ、ここ開けてみよう。開けます。おしょしょ。はい、おはようございます。うん、うん、ここ、ここ、くしょ。それもだけど、それもだけど、サンラータンメンです。すごくないですか、最近こんな売ってんだ、サンラータンメン。めっちゃうまい。え、お団子さん、味わかんないです。物だったら何でも分かる。え、酸っぱい。何で知ってんだよ、それ。え、それ酸っぱいの。うん、酸っぱ甘いしょっぱいみたいな。担々麺とは違うの。ツーラータンメンだから。これ食うの？どこかな？どういう時にこれを買うんですか？ね。欲しいね。チョコチョコ買う。チョコと被るから。あ、食べてました。あ、食べてきたの？え、はい。何食べた？カレー食べ。何食べた？カレー食べてきた。ええ、がっつり行ったね。あ、家に。あ、家でね。あ、そうです。何時ぐらい？見た。だいたい2、3時ぐらい。あ、じゃあもう食べるなら、父ちゃん朝食だもんね。結構飲み台に全部。え？これビタミンなんで、その食料っていうか。え、ビタミン、ウィダリンゼリー。1日以上分のビタミンが入ってるんで。え、いつも、ウィダリンゼリーでしょ。そんなこと補充してんの。やっぱビタミン気にするんだ。そうですね、あの、僕野菜あんま食べれないんで、ウィダーで補充してます。なるほどね。じゃあ野菜、え、これあ、これ7時から。そうそうそう、そう、今日7時から。何で
じゃあもうどっちもちね。みんな取れたか大丈夫？あ、じゃあ遅れ。あ、すげえ。あれ、それ今まで着てたっけ？あ、これ結構着てます。なんて書いてあるのそれ？スターウォーズって書いてある。いや、スターウォーズは書いてないよ。あ、ダースベイダー。ダースベイダー。ダースベイダー。俺今、翔ちゃんどこ見て言ってんのかなと思って。もともとすごいお世話になってて、いきなり夜中に今から映画行こうぜって言われて、うん、急遽に呼び出されて一緒に映画見させてもらったりとか、なんか一緒に居酒屋とか連れてってもらって、そして、あれやっちゃう、これ本当に真実だもんね。真実の何も嘘ついてないですよ。進まないから、うん、酔っ払ってたから言っちゃいます。ちょっとマクロしてもらえる。そう、みんな準備しよう。絶対臭いんだから。臭いから。え、ゲップとかじゃなくて？結構いますよ、炭酸。そうだよね。あ、そういうもんなの、うん、あ、そうなんだ。意外と習って意外と習って意外と習って炭酸で出るんだ。そうですね。へ早かったの。何してるの。おしっこだよ。でも臭いですよ。なんか茶色しみいっぱいしてる。まだ怖いやん。ゲップするの。エアエアヤの耳みたいな。それが僕はもう。え、炭酸飲む。あ、キュウリじゃないんだ。これ美味しそう。これみかんのさ、白い筋。あ、飲むのしか飲む。ちょっと控えちゃう。これ普通の喉飴です。プロ帽子借りていいですか。おしいいの。これどこだ。あ、ちょうちゃん、じゃあさ、下の冷蔵庫にさ、今日みんなで飲む用のあれジュース入ってるからさ、ちょっと持ってきてもらっていい？あんの？うん、撮影を。当たり前じゃないですか。ありがとうございます。あれってなるでしょ、さすがにこれは。ならなかったら、どこでしょ、どこまでだから。どうするんですか。どこ。やんのじゃん、やんの。やろやろやろ。え、ちょっと、ま、マジっすか。え、ジョナ、せーの、ハッピーバースデートゥユー。しょうちゃん、ハッピーバースデートゥユー。なんか怪しいなって思ったんすよ。いや、それやろ、しょうちゃん。怪しいと思ったところちょっと教えてもらっていい？対象、うん、これ被ってきて。最初あれ被ってきて、え、なんでいきなりハッピーバースデーなんだろうと思って、だけですね。よくよく考えたら、なんかそれキラキラしたの多いなって。これ何、これハッピー。バースデーの B。 あ、バースデーの D。 そもそも別に G 読めなかったんで。あー、まあそうね。で、あれ、あー、で、なんかあれも見えてたんですよ、ずっと。ちゃちゃ見えてて、なんか撮影で使ったのかな。このお団子のカバンがちょっとこう飛び出てたんだけど、これには全く気づかなかった。え、気づいてますよ、えカバンに入ってるからお団子さんのかな。私物。あんなでけえリボンの私物。ハッピーバースデー、いわゆる練習してたの聞こえなかった、全然。え、全く。クラッカーがパンパンって音があったんだけど、パンパン。結構でかい。それでダメだったから、お団子のこの帽子かぶして、で、まさか自分だとは思わなかったってこと。そうですね。え、ただのお調子者だったんですよ。ケーキで、おえぇ、ー、と思って、その冷蔵庫の前で開けて、おえってなって、おえってなって、おえってなって。